以前セミナールームでアシスタントの人に何とかの CD ちょっと探しといてもらっていい、ちょっと急ぎだから早めにちょっと探してとか言ったら、あ、わかりましたとか言って、で何とかの CD ですよねとか言いながら、彼が、平本さんないですよ、ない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 って探してるんですね。後ろからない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 ずっと聞こえてくるんですよ。ちょっと待って、ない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 って言ったら、ないよこれ、ラティキュラーアクティベーティングシステムとか言って、人間っていうのは盲点があるんですね。意識を向けたところが見つかる。ないないに意識向けるとない、あるあるに意識を向けてほしい。ちょっとないない言わずに、あるところにあるあるって言いながら探してみてって言ったら、わかりました、あるある、きっとある、きっとある、あるあるあるって見つかったんですよ。なので今日一日あるに目を向けてください。自分軸見つけるのに、ないですね、いやないですね、これ違うんですよ、違うんです、違うんです、こう言ったら、いつまでたってもそこに見つかるので、これひょっとしたらちょっとそうかもしれない、 1% ちょっとそういうのあるかもしれない。ぜひあるところに目を向けていただければと思います。まだ自分軸見つかっちゃいないのに、どんな一日になったらいいかなんか話せないですよ。ないないにまた意識組んで、なんだかわからないけどこれ見つかって頑張ろうとか、ワクワクしたとか、楽しかったとか、ほっとしたっていう、そんな一日になったらいいです。つまりコンテンツ、何が自分軸かは見つかってないけど、コンテンツ見つかったんだっていう方は、ちょっとぜひコミットして、見つかったっていう気持ちになって帰ったらいいですっていう気分で朝始めるのと、本当に見つかるんですかねっていう気持ちで一日始めるのは、ラティキュラーアクティベーティングシステムね、見つかるところが違ってきます。全体から話しますと、実は私たち内面意識の成長に関しては大きく3つの領域があって、真ん中コーチングと言ってますけど、まあコーチングに関わらず、いわゆる実現の領域ですね。こんな職場、あんな、ビジネス、こうなったり、家庭こうなったり、人間関係、チーム、組織こうなったり、まあこれをね、何が大事か、実現解決。実は自分軸というのはここの領域の話です。カウンセリング領域は、自分軸に至る前、いやもう自分軸を見つける以前の問題、もうちょっと止めてるものがあるんですっていうのが外す領域で、実を言うと、瞑想の2日間だったり、後々このゾーンフロー領域は、自分軸手放す時期が来るんですよ。実は自分軸に左右されない。じゃあ手放すなら何で明確にするの。実はこれ1960年代、ベネディクトとか、まあ欧米のね、文化人類学者が言ってるように、真ん中が自我だとしたら、手前が身が、自我がまだできる前、そして上が超が、自分を超える。で、一回自分というのを確立した上で、いつの日かそれを手放す日が来ます。まあちょっとね、難しい話は理解できなくてもいいので、今日はこのコーチング領域、まずはこの真ん中、本当はどうなったらいいっていう自分軸ですね。チャンネル登録お願いします。次回の動画で会いましょう。